作曲タロジンヤさん、そして振り付けミキティ本物さんにしていただいた曲となっております。タロさん、ミキティ本物さん、そしてたくさんのスタッフの皆さんのおかげでできた曲になってます。本当にありがとうございます。ありがとうございます。まあ、気になるところはどのような曲かっていうことですね。そうですよね。この雨のち光っていう曲はすごくアップテンポでポジティブな曲となっています。まあ、このタイトルの通り、雨のような暗い気持ちになることも人生生きてればたくさんあると思います。嫌なこと苦しいことあると思うんですけども、そんな日を乗り越えたらちゃんと嬉しいこと楽しいことがある晴れの日もあるんだよっていうのをこの曲で皆さんにお伝えできたらいいなと思います。そして晴れと言いましたけども、晴れよりもっともっと私たち自ら光を放っていこうということで、この雨のち光という曲となっています。はい、そしてミュージックビデオの方も実は今回たくさんの方にご協力いただきました。そうなんです。今回は柴田女子高校さんの方で撮影させていただいたり、エキストラとしてたくさんの学生の方に協力をいただきました、楽しい MV となってますので、ぜひ皆さん見てください。そしてこの雨のち光はとっても疾走感のある盛り上がれる曲となっています。ぜひ皆さんライブに来て一緒に盛り上がれると楽しみにしています。ということで、リリースイベント皆さんのお越しを